どうも、高翔です。今回は、車のバッテリーの交換をしたいと思います。この時期寒いですから、バッテリー上がりが怖いですからね。じゃあ、いざ交換してみます。話してくださいってなっちゃった。
誰でも簡単にできることなので、車屋さんでやってもらうとちょっとお金がかかったりするんで、自分ができることやったら安く仕上がるってみるのもありかなと思いますね。今後ともまだ、動画の方見てください。チャンネル登録もよろしくお願いします。じゃあ、バイバイ。